はい、皆さんこんにちは、マサルと申します。マサルの勉強部屋へようこそ。それでは今回は第75回になりまして、フォワードプロ棋士とリバースプロ棋士の違いについてアウトプットをしてみたいと思います。まずは通常のプロ棋士ですね。これはフォワードプロ棋士とも言われますが、このフォワードプロ棋士がどのような動きをしているか見てみましょう。これはクライアントからのウェブサイトへのリクエストを受け取って、クライアントの代わりにウェブサイトへリクエストを送信してくれるサーバー、これがフォワードプロ棋士ですね。例えば家で使っている環境であれば、プロ棋士サーバーを使っているということはほとんどないので、直接自分の PC から接続先のウェブサーバーへ通信することができます。しかし企業内であればプロ棋士サーバーを使っているというところが多いと思います。なのでウェブサーバーに接続するときには、自分で直接行かないでプロ棋士サーバーに対してリクエストを送ります。このウェブサーバーに接続したいというリクエストですね。で、このプロ棋士サーバーはクライアントの代わりにウェブサイトにリクエストを送信して、接続先のウェブサーバーからの返答もこのプロ棋士サーバーに対して返ってきます。そしてプロ棋士サーバーはその返答もこのクライアントに返してあげるというような働きをしてくれます。伝え忘れましたけども、プロ棋士というのは代理という意味なので、ここの動きを見るとすごく納得がいきますよね。クライアントの代理としてウェブサーバーへ接続していって、クライアントの代理になってプロ棋士サーバーは返答も受け取ってクライアントに返すと、このような動きをしてくれています。ではこのフォワードプロ棋士は何のために使われるのでしょうかとなると、これはですね、ウェブサイトのフィルタリングを行うためと、あとはクライアントを認証するためです。ウェブサイトのフィルタリングというのは、例えば企業の中で、業務上関係ないウェブサイトは見せたくないなと思った時に、例えばギャンブルとか、アダルトであったりとかショッピングとかですね、業務に関係ないサイトは見せたくないというところは、このプロ棋士サーバーにウェブサイトのフィルタリング機能をつけておいて、そういった通信はここのプロ棋士サーバーでフィルタリングして、接続先のウェブサーバーに通信できないようにするというようなフィルタリング機能を使うことがあります。あとはクライアントの認証ですね。接続してくるクライアントが正規のクライアントであるかを認証します。このインターネットの回線も会社からすれば大事なリソースですので、関係ない第三者には使わせたくないので、しっかりクライアントを認証して通信すると。そして万が一セキュリティのインシデントが起こった時に、クライアントの認証をしておけばログが残るので、そこのログからですね、どの端末がセキュリティのインシデントが発生したのか、そういった後を追いやすくなるという意味でもクライアントの認証をしているというところがありますね。では一方、リバースプロ棋士はどのような働きをしてくれるのでしょうか。まずリバースプロ棋士サーバーとは、外部インターネット等からのアクセスをウェブサーバーの代理として受け付けて、アクセス応答をクライアント PC へ返すサーバーですと書いています。先ほどのフォワードプロ棋士はクライアントの代わりとして受け付けていましたが、このリバースプロ棋士サーバーはウェブサーバーの代理として受け付けてくれます。ここが大きいポイントですね。なので絵の位置としては、先ほどのフォワードプロ棋士はクライアント側にいましたが、今回はリバースプロ棋士サーバーなのでウェブサーバー側の方にいます。そしてリバースプロ棋士サーバーがこのウェブサーバーの代わりに通信を受け取ってくれる、これがリバースプロ棋士サーバーですね。ではリバースプロ棋士サーバーを使う理由について見てみましょう。まずは負荷分散をするというところと、あとはクライアントの認証ですね。大きくはこの2つが理由として挙げられます。負荷分散は今回は1つしか書いてませんけれども、ウェブサーバーは冗長性を確保するために何台か、用意していることが多いです。リバースプロ棋士サーバーではウェブサーバーの稼働などを見ながらですね、適切に負荷分散をしながら、今リソースに余裕があるサーバーに割り当てていく、このような役目をしてくれたりします。そしてもう一つはクライアントの認証ですね。よくある使われ方として TLS VPN を使って、今回のリバースプロ棋士方式で使用したりしています。イメージとしては、社外から
このリバースプロキシ方式を使った TLS VPN 装置に向かって通信して、ここで認証するんですね。認証して問題なければ社内の接続先のウェブサーバーに通信してあげると、こういった用途でリバースプロキシも使われてたりします。試験だとおそらくリバースプロキシの用途を求められることが多いと思いますので、リバースプロキシは負荷分散と、あとはクライアント認証ですね、そういった役割をしているというところをぜひぜひ理解しておくといいと思います。それでは今回はフォワードプロキシとリバースプロキシの違いについてアウトプットしてみました。今日の動画いかがだったでしょうか。もし参考になったよとか面白かったよということであれば、高評価やチャンネル登録していただけるととても嬉しいです。それでは今日の動画は以上です。ご視聴いただきましてありがとうございました。